はい。それでは、したたむですけど、これ多義語なんですね。今だと一番よく使うのが、手紙をしたためるっていうニュアンスで使う場合が多いですかね。ただ、古語では、食事をするとか、準備をするとか、整える。この3つでよく使われますよね。今で言うところの最初に言った手紙をしたためるっていう意味もなくはないんですけど、入試で問われるのは、やはり準備か、整えるか、食事をする。この3つですね。ですから、多義語ではあるんですけれども、一応山張りということで言うと、よく出るのは、食事をする、準備をする、整える。この3つ、まず、したたむで覚えてください。